の感染者数が過去最多になりました。全国の感染者も78,920人、重症者は去年500人超えとなりました。そしてオミクロン株に広がったアメリカでは今届くのは半年後にその取材1日の感染者が80万人を超えています。これは夕方の5時頃普段と比べてだいぶ少ないと思います。ボストンに住む南雲さんは3回目の接種について以上、やちこのいびきがうるさすぎてテレビが聞こえへん案件でした。最後までご視聴ありがとうございました。